はい、田中キューズです。今回はね、なんとね、フォートナイトに1日限定で2連式ショットガンが帰ってきたんでね、それを使っていきたいと思います。で、2連式ショットガンって何ってね、人がいると思うんで解説すると、1年半前ぐらいかな、もうあれだね、もう明治時代に出た新武器で、グラップラーってね、その頃ね、敵のところに飛びつけるね、やばい武器があったんですよ。これも明治時代に追加された感じですね。でそんなね、もう明治最強武器って感じ、2連式ショットガンは。グラップラーとのね、コンビネーション技がやばかったんだよね。2連式ショットガンって近距離強くて、そのね、近距離まで詰める手段として使われたのが、やめてください、グラップラーなんですよ。はい、俺の勝ち。え、どこどこどこ、これ上、これ上かな、これ上かし、あ、やばい、これ上だよね、これ。え、下か、いや下っぽいな、いや結果的に上に行ったのか。これでどこじゃ敵、え、そしていなくなった、怖、ホラーじゃん。いや、これ外か、足音的に俺はす、今どこにいんのこれ、やばい、やめろ、あぶねえ、スナイパーのおかげで勝ったわ。お、シス来たな、シス、シスどこだ、これシス下か、下だな、クライシス、これがジェライじゃ。これまだシスいるな、どこだシス、あそこにいるな、シスやるか、いやシス逃げたか、いやシスいんな、まだ OK。 これは B のシスか、いや人間のシスっぽいな。おお、2連式ショットガン来たね、これで絶対勝てんな、シスに。2連式ショットガンとこのライトセーバーさえあればね、俺以外は全員シス、俺はジェダイ。というよりもこのゲームね、勝ったやつがジェダイだからな、負けたのがシス。ちなみに田中九十はスター・ウォーズの作品を1作品も見ておりません、あしからず。いるな、これは2連式ショットガンを使ういいチャンスでは。やべ、これ2連式ショットガン使うぞ、近づいて、あれ2連式ショットガン変わった、ちょっと変わったな、これ前はね2連続でね撃てたんすよ、その押し続けてれば発射ボタンを。これ変わったね、明らかに。まだいるのか、シスが。あ、でもあのシス遠距離型の攻撃兵器持ってきてんな。え、そしてすごい、え、はちょっと あれはきついなっていうか、はい、やべ、行かざるを得ねえな、これ。正直俺もまだ2連式ショットガン使いてんだけど、やばい、シスいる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 、あれシスね、オッケー。あのシスはね厄介だな、いや、これでオッケー、オッケー、オッケー、シス撃破。待って、2連式ショットガン未だ使ってない、何これ、あ、これあれか、スターウォーズか、もうこれスターウォーズと2連式ショットガンってテーマでいくか。やばいやばいやばい、前、芋シス、芋、いや、ガンマチシスいる、ガンマチシス、やばいやばい、このシスはやべえ、しかもトラップ、トラップ持ってね、対シス兵器の、やばい、あいつも同じだ、あのシスは やるな。待って、でもこれ範囲来てないからさっさと終わらせたい。オッケー、もうあとはもうライトセーバー、やばい、これオッケー、危ねえ危ねえ、2連式ショットガンな、もう発射ボタンを押したら連続で撃つように戻してほしいな。1日限定だから多分もうダメだと思うけどもう間に合わねえな。いるな、シス同士の内乱終わっちゃったよ、いやまだシスいるな。よし、2連式ショットガンで今回決めたい、どちらかというと2連式ショットガンで俺は決めたい。いやでもこの武器使うか、30なんだ、へえ、やばいやばいやばい、オッケー、
ッケー。オッケーじゃない、オッケーじゃない、オッケーじゃない。全然オッケーじゃなかった今。これどこだ。どこだ今。これね、2連式ショットガン弱点なんだよな。これ今当たってないだろ。当たったよな。あんこれやっぱオッケー、危ない。これどうしよう。ちょっと2連式ショットガンのために今リロード。いや、やばい、これ見てるかちゃんと。今なんで削ったんだろう。やばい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 、危ねえ危ねえ。これね、難しいのがちゃんとね、あ、リロードしてる今。これでちゃんと飲んで2連式ショットガン。待って、これ2人いるか。1人だけかな。いや違うね、2人いるね。やっぱシス同士の内戦に俺は関わらん。どこだ。オッケー。いや、こいつのシス、いや、こいつのジェダイソード持ってた。これどこだ。オッケー、やれたやれた。オッケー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 。やっぱ2連式ショットガンね、近距離ね、バカ強いね。100とか食らってなかった。さすが2連式。これ勝てんじゃねえの。これ勝って兜の王を締めたい。あー、これミニプラだったな。最悪ミスった。やべ、後ろにシスまだいるのか。いや、このシスはこれリロードしてのやれるか。オッケー、やっぱ強い。やっぱ近距離やべえわ。もう近距離だけで見たらポンプショットガンを超えてる俺は。絶対そう言うと、いや200出せるくねポンプショットガンって言うけど違うんだよ。200も120も80しか違わねえからな。80円で何ができるって話だからな。80円で買えるものある。ブラックサンデーみたいなやつしかないだろ。ブラックマンデーだっけ。それは世界恐慌。いや、それはブラックチューズデー、ブラックウェンズデーだっけ。もういいわ、どうでも。ブラックサンダーだなんでブラックチューズデーって。まだ後ろいるな。これほら見て、第6巻が言ってる。やっぱね、正義はね、あれなんだよね。なんか闇を感じるんだよ、ちゃんと。オッケー、闇を倒した。まだ、やばいやばい、闇が来た。やばい、いや、また闇の力でガードしたな、あいつ。リロードしてーの。これは結構食らわしてるよ。建築すれば、オッケー。え、オッケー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 。いや、でもこれトラップなー、ちょっと微妙かも。なんでかっていうとさ、俺みたいにさ、ちょっと下手なやつだと普通にこんな感じでさ、あれなんだけど、めっちゃ食らうんだけど、普通になんか遠距離かちまちま倒した方が良かったわ。あと何人だ。4人か。あいつらの戦いはスルーだな。ちょっと範囲に入んないときついわ。でも3人でこれ玉れば勝ちじゃねえか。オッケー。いや、あいつでも結構ジェダイパワー溜まってんな、まだ。ふざけんな。おい、何やってんじゃけ。おい、キ、ふざけんな、マジで。こいつシスだろ。これシスが植えたやつだ、これ。これシスだ。まあ、シスが、うわ、マジでシスうぜ。やばい、それシス。やばい、シスの巧妙な立ち回りにはめられてる。まあ、クソ焦ってる。でも、まあ、範囲側に引くか。スターウォーズから押してるのに、スターウォーズに全然興味がない。まだこれ上にだな。結構ロケラン威力。これどこだ。まだ OK。 やめろ、シスやめろ。これで勝ちたいね。いや、この距離はね、違うんすよ。でもあいつにはね、ロキランがあるんだよな。よしよし、これで。どこだ。これは相手
この上に変えるか。オッケー、やるやるやらせやらせやらせ、もういいじゃん、もうさっ、オッケー、もうもういいじゃん、諦めて諦めて、これはね上に上がらない方がいい。これ決めて やってこないか。これ相手のや危ねえな。今当たってない、当たってない、当たってない。今壁あった。これはうわあ、これはエイムがシスだった。すごい、こんな上まで行くの久しぶり。やばいやばい、シス5、これ下行ったか。よっしゃー、ってことでね、2連式ショットガン強かったっすね、普通に。しかもね、ダース・ベイダー装備じゃないスター・ウォーズ装備でね、勝ったんでね。まあ、つまりね、ジェダイの人は2連式ショットガン使いましょう。じゃあ終わりたいと思います。お疲れ様でした。おつ、これスターウォーズファンに怒られそうだな。